ございます。おはようございます。頑張ります。ピラミッド作ってます。春が来ましたよ。春毎年早くならない時間経つの。早い、うん、そういえばさ、なんか言葉のさ前とかに超とかつけたりしなかった。つけてたね、超超なんとかなんだけど。これが10年後はこうやってなってるんだね、はい、もしもーしてきたもしもしみたいな。この人はもしもし。私すごいハイテクなんですよ。爪の先から電話できるんです。よーい、どんどん。でも変わんないじゃないですか、うん、でも27歳だったら絶対変わんないと思うんですけど。変わってないよね、うん、で眉毛もなんかね、こんな感じっぽい、ふわふわって。あ、本当ですか。あんま変わんない感じ、うん、かわいいね。春菜は春菜もこんな感じ。てかそんな感じじゃないからね、普段。だって緑ではない、緑ではない。頭は緑ではないと思うし。誰も緑ではない。はい、本番よーい、よーい、スタート。私の今回の役どころは謎です。あのバスからみんながどんどん降りてって、最後あっちゃんと2人になって、で、まあ、あっちゃんの寝てる間に帰っちゃうんですけど、行っちゃうんですけど、もう手紙を書いてるんですよ。で、あの10年後もし私のことを忘れてなかったら集まってっていうふうに書くんですけど、謎なんですよ。全部意味を説明してやらない子がいい時もあるんですよね。そうするとやってる本人もちょっと分かんなかったりもするけど、ということは逆に言うと、その見てる人が自由に解釈できるじゃないですか。でそれが正解になるでしょ。だからもしかしたら恥ずかしかったなとか、まあいろいろあると思うんだけど、正解はないっていうのがですね、だから本人が分かんなくていい。何やってんだよ。よく来たじゃん、高校の時。でももう妊婦なんだから。妊婦役は初めてです、人生。でもなんかこう綿なんですけど入ってんの、なんか入ってるだけでいる気がしてくる。不思議ですね。妊婦だからドラマシーンは母親みたいな顔の顔つきを作らなくちゃなって。はい、よーい、スタート。何やってんだよ。妊婦を演じてみてですね、自然と優しい気持ちになれるなって思いました。面白いですね。そうですね、10年後は全然ちげえよとか言って言うんだろうなって思いますけど、自分で見て。でも今なりの10年後もできたんじゃないかなと思います。よーい、はい、よーい、スタート。スタート。はい、カット。はい、カット。ダメだ、さくらちゃった。はい、オッケー。はい、オッケー。よいしょ。寒いけど頑張ります。すごくない？寒いです。泣いたんですよ今日。ほら、いい感じじゃないですか。そこ楽しいよね。久しぶりに運動場の匂いがします。
然まだ全然です。 PV にしては踊ってないものではない、うん、そうだね、まだまだいきます。泣いて笑っていっぱい写真撮ったっていうすごい思い出があって、でもあっという間に終わっちゃいました。小学校か中学校の時にクラス全員で体育館の後ろまで聞こえるような大きな返事をしなかったら罰ゲームで罰としてプールに飛び込もうっていうルールを作ったんですよ。だからめっちゃ裏返って恥ずかしい思いをしました。なんか悲しくなかったです。涙が出てましたけど、ここの友達と絶対ずっと仲良しでいれるっていう自信があって、喜びの方が大きかったです。すごい受験者子がすごい多かったので、なんだろう、やっぱすごい仲いい子とかとも別れなきゃいけなかったので、それがすごい寂しかったなっていう。前の日に前髪を切りすぎちゃってこのくらいだった気がします。で、中学校はなんかみんなで泣こうって言ってたんですけど、泣くタイミングを逃しちゃって一瞬も感動できない卒業式でした。小学校6年生もね、一クラスでずっと6年間一緒で、あんなに泣いたのは初めてだってぐらい泣きました。すごい恩師の先生もいて、すごく小学校の時はすごい思い出があります。卒業証書に書くじゃないですか、あれに歌手になりたいって書いてあるんですよ。だから今叶えてる途中だなっていうのは思います。入場で泣きました。もう渡り廊下でやばい、もう泣きそうっす。客席行った時3月もうすぐ中学校卒業なんですけど、やっぱ中学校の間にやっぱ AKB に入ったりとか、すごい激動のやっぱ中学生活だったので、卒業式はやっぱいろんな思い出が蘇ってきて泣いちゃうのかなと。どうもありがとう。ありがとうございました。じゃあご飯を。ありがとうございます。そうだ、何時間もありました。楽しかったです。ありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。勉強になりました。ありがとうございました。お疲れ様です。夜桜ですよ。バイバイ。あ、小林さんメインになりました。いやー、相変わらず綺麗な顔してるなって。じゃあ私は完全に男子高校生だったら、ああマジ付き合いたいと思います。
なんかブーツ履いてたんですよ。だからなんか変な違和感なんですけど、上履きはやっぱ現役女子中学生。はい、前田君。バスに乗って、一人ずつそれぞれの道へみたいな感じで降りていくシーンみたいな。はい、カット。終わりです。なんか悲しい、悲しいですね。ラストカットでした。イエーイ、ラストカット。寒いなぁと思ったんですけど、ブーンって行った後に本当に一人の声が殺された。超寂しくて、終わった後のスカミナが走ってるのが面白かったです。すごい遠くで。お疲れ様でした。ありがとうございました。お疲れ様でした。寒かった。楽しかったです。よーい、スタート。ありがとうございました。走るのが好きだったんで、走れたんでちょっと体あったまりました。お疲れ様です。寒いのか寂しいのかわけわかんない。バイバーイ。ありがとう。またね。ありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございました。はい、 OK、 OK、以上です。お疲れ様でした。来年の撮影終了です。お疲れ様でした。一番最後だったから緊張したんですけど、でもなんかあっという間に終わりましたけど、楽しかったです。すごい濃い2日間でした。お疲れ様でした。10年後はスターになってますよ、イダノは。多分ね。28歳で結婚したいと思ってるので、もう幸せな家庭を築けてると思います。ママドルに、憧れのママドルになってると思います。お仕事をやっていたいのはもちろんで、いろんなことに挑戦してると思います。10年後も SKE として入れたらいいな。多分24歳まだ若いんで、その時もまだ AKB に入れたらいいなって思いますね。この曲が決まってからずっと10年後どうなるんだろうって考えたんですけど、今 AKB も3周年迎えて4年目に入るじゃないですか。3年でこんなに変わるから、10年経ったらすごいことになってると思うんですよ、多分。だから多分、まあ目標としては歌手でいたいなと思います。AKB48 アーケース、よろしくお願いします。